恐怖が恐怖を呼ぶ。お口開けてください。口元美容香織です。今日はやな、なんとなんとなんとほなみちゃんが来てくれんのよね。ほなみちゃんやねんけど、ほんまに歯医者嫌いらしいね。ほんまにいつもいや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 言いながら待つ。あいつが入ってきてくれてっていうぐらい、もういやいや帰りたい帰りたい言いながら入ってきてくれんのよ。でもちゃんと来てくれんねんで、ちゃんと来てくれんねんけど、ほんまに嫌やねん嫌いやねんってずっと言ってくれて、いろんな治療をめちゃくちゃ頑張ってくれてて、今日はそんな怖いようなことせえへんねんで。かぶせ物を入れるつけるっていうだけの処置やねんけども、そんな治療やねんけど、きっといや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 言うて来てくれると思うねんわ。楽しみやんな。痛くないよ痛くないよ。毎日夢に出てくるぐらい私に会いたくてしゃべらったんじゃん。何もしゃべれへんかったら会いたいけどさ。何もしゃべるとかどういうこと。なんかな、絶対なんかあれよ。まあな、治療があるからな。会いたかったよな。な、毎日夢に見るほどな、私な。ポジティブやな。そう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 、もちろん。ポジティブやな。でも物はいい方やから。そうそうそう、そうやで。なんかされたわけちゃうやろ、夢の中で私に。何された？何されたの？この間夢の中でめっちゃ麻酔打たれる夢だったの。それは怖いな。うん、痛かったもん、夢の中で。夢の中で痛い思っとった。だから足ついてん。でもほんまにふくらはぎめっちゃ痛いね。今の？だって4日前言えへんかった？4日ぐらい前にちって。麻酔打たれて、足つって。今も足痛い。まだ痛いね。それは気のせいじゃなさそうやな。かわいそうした。呪いやわ。呪いやな。呪いやわ。なんかしたっけで、ちょっと頑張るな。もうしてないし。誰も悪ない。誰も悪ない。なんだってな。日本人先生の前でさ、頼ったことないもん。うん、ちゃんと来てくれてるな。な、うん。うん。前なんかめっちゃ頼まれとったもん。でも無断じゃないで。うん。でもちゃんと電話入れるタイプやで。もう行きたない思って前の歯医者さんは結構キャンセルの電話してたんや。ちょっとお腹痛いね。頭痛いね。お腹痛かったら頭痛じゃないしね。それ気量やろ。うん。痛い気がしただけ。ああ。そうやな、そんな気するよな、生きたらいい時な。だって今もお腹痛いね。お腹痛い？なんでなんで？なんでなんだ、なんで近づいてきて東大阪がね、せっかくお腹痛くなるね。歯医者に近づいてきたらお腹痛なく。いや、もさかなんで最悪やね。だって今日何も怖いことせえへんやん。なんかでも好きなの。なんでなんで、今日かぶせつけるだけ、ほらこんな綺麗なかぶせができてきましたよ。いいかな、うん、お水出るやん。頑張りましょう。怖いな。怖いな。怖いな。何が怖いやろな。全部全部って何？お経、お経と、うん、匂い。そんな匂いせんやろ、昔の歯医者さんみたいなさ。めっちゃマシやけど、うん、ちょっとなんかホルマリンみたいな匂いする。そうですよ。もう今そんな薬使ってないで、ホルマリンって。めっちゃ匂いする。あ、そう？すんねや。刺激のある匂いするんや。もう麻痺してんもんな、自分の鼻は。私の鼻は分かれへんわな。あ、そう？痛くないもん。痛くないですよ。はい、開いてください。ほなみちゃん、あかんかった。この歯の間ちょっと入れるから、売ってるところ戻して、こっちかけるわ。
前のやつより腰にも噛みやすく合わさってる。
噛む、ね、しっかり噛んでる感じするんだよな。よきよき。そんなプラスチックやもん言うても鍵場なんか瀬戸もんでちゃんと作らんな、うん、大丈夫、うん、私の方は大丈夫ね。何でも噛めそう。スルメ以外だね。でもスルメあかんで、スルメ1週間禁止、うん、スルメは禁止しといてください、うん、はい、それはまた来週これもお目にかかりますようによろしくお願いします。またねいやいや言いながら来てくれたわやっぱり。でしかもしかも歯医者近づいてきたらほんまに嫌になるらしい、怖なるらしい。ほんで私が夢に出てくるねんってめっちゃかわいそう。追われてるやんな、こんなん脅迫やんな。でも来てくれるのよね。で今日はちょっとたまたまセラミックのかぶせ物がきっちり合わへんかったのよ。歯と歯の間の隙間、これミクロの隙間やねんけど、でもなフロスがパチンって入るぐらいが一番ちょうどよくって、それ以上隙間があったら食べ物がぐさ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 と挟まっていってしもたりするから、この微妙な隙間をきっちり合わせたいわけよ。ちょっとそこのところで私は納得いけへんかったから、もう一回作り直してもらうことにしたのよね。何回も来てもらわなあかん、もう一回来てもらわなあかんことにはなんねんけど、やっぱ納得いかんもんつけられへんからさ、ちょっとお願いして来てもらうことになりました。皆さんの中にも歯医者怖いわ、行く日決まったらもうドキドキするわっていう人もいてはるかもしれへんけど、結構結構今頃の歯医者さんってみんな優しい先生多いから安心してよ。自分の歯を守るためにうまいこと歯医者さん活用してね。なんかあってから言ったらそれこそなんかされてまうからな。守ることが一番。チャンネル登録お願いします。高評価ボタンもよろしくです。またです。